あなた、秋の紅葉はお好きそう、よかった。私は秋静葉。紅葉を司る秋の神よ。色鮮やかな紅葉は、見るものすべてを魅了します。いずれは散る儚さも、その魅力の一部なの。ところで、この大異変を解決すれば、 みんな私のことをもっと崇めてくれると思うのよね幻想郷の秋を守るためなら私にとってもひと事ではないわこれが信仰の力まるで全身に満ちていくようです今日も私のことを訪ねてくれてどうもありがとう出すものが何もないですが。 で飾るとほら美味しそうでしょただ見るだけの彩りも決して無意味なものではないのよ山の葉が色づけば秋が来たことがわかるでしょ実子は豊穣という実益を与えるけど秋を美しく知らせるのは私の役目なの葉っぱに色を塗る練習をしているのだけど。 これがなかなか簡単ではないのよ葉の形や質はどれも個性があるからね課題に取り組む熱意は信仰に通じるものがあるわね課題達成お疲れ様。熱心な信者さんで私とっても嬉しいわあなた宛ての伝書があるみたいねはいどうぞ ただい、ま、子はいるお茶を飲んで疲れを落としたいわね誰かが帰ってくるとお土産に期待しちゃうわよねあら私を呼んだかしらみのりこはどこをほっつき歩いてるのかしら今日は私がお茶を入れようかしらねさてもみじ狩りとしゃれ込みましょうか 丁寧に色を塗るように参りましょう恥ずかしがり屋の紅葉たちのおかげで勝つことができましたはあ紅葉たちのワルツが終わってしまう黄色に橙だい色にシンクに染め上げる一枚落ちてまた落ちてさあ踊りましょう映えるでしょ 美しいでしょう。分かったわ。やってみるわね。いいわよ。紅葉よ舞い上がれ。あとは任せたわ。さあ、秋を始めましょう。落とす。抵抗はおやめなさい。<わ> <laughs> このくらいなんともないわね。感謝します。紅葉が。 知り終わってしまったわ。